こんにちは。今回はデスビのオーバーホールキットを組んでいきたいと思います。ベアリングとオイルシールとギアを固定するピンになります。なんとか手こずりながら組んでいくんですけど、最後にありえないトラブルが発生するんですよね。これからちょいちょいトラブルが続いていくんですけど、よかったら最後までご覧ください。これちょっと無理みたいですね。ここが当たりますね。これどうやって入れようか。やっぱプレスがいるんかな。さて、どうしよう。ちょっと叩いてみよう。全然入らんな。ちょっと探してみたんですけど、これがレーシングカートのスプロケットですね。シャフトのベアリングのインナーレースと大体寸法が同じなんですよ。これでいけるんじゃないかなと思うんやけど、どうですかね。これとえーっと AZ ワゴンのリアハブロックナットですね。ワゴン R と同じなんですけど、これがプーラーの爪の部分と寸法が大体同じなんですよね。この2つの組み合わせでちょっと一回やってみたいと思います。硬いな。79.5 になりました。おお、抜けた。めっちゃカチカチになってます。プラスチックみたい。掃除しとこう。こんな感じでいいですかね。
一応シリコングリス塗っときます。じゃあちょっと叩いてみます。じゃあ組んでいきます。ちょっとデスビっぽくなってきた。このギアつけて完成する予定やったんですけど、なんかこれスコスコしとんですよね。これこんなもんなんですかね。叩き込んだら変形するんかな。こっちもスコスコ。寸法が違うんでしょうか。わからん。どうしたらいいんだろう。このピンのこと調べてみたんですよ。なんかね、万力で挟んだらこれが潰れるみたいなんですよ。このピンってそんなに柔らかいんかな。とりあえずこれちょっと万力で挟んで潰してみます。さっき万力で締めてたら嫌な音がしたんですよ。しくじったんかなと思って見ていたら、どうもデスミの方じゃないみたいで、よーく見てたら、これ見えますか？万力がクラック書いてます。ピンよりも万力の方が柔らかかったですね。万力壊れるとかってなんないの？めちゃめちゃ硬いんじゃないかな。これどうやってはめたらいいんじゃろう。
3匹壊れるってすごいんだよ。思いっきりひび入ってるけどやらかしました。ハンマー買ってきました。やっぱりハンマーでやっています。